そうですね、もしコロナじゃなかったら東京オリンピックに来られた方たちが今広島に寄っていただいて、こういう公演を見たり資料館を見たりしていただく機会があったと思うんですけども、被爆者の証言が大きな原動力になったと言われています。はい、こちらまでどうぞ。